はい、こんにちは、勝弘です。今日はちょっと脱獄アプリの、紹介じゃないんですけど、ですね、今日ちょっと、Twitter の方で、ちょっと質問というか聞かれたんで、それのちょっと答えというか、動画を今作っています。ですね、設定から一般に入ってもらって、一番下にこのリセットっていうボタンがあると思うんですけど、でこれでリセットをしてもらうと、まあリセット関係のこう項目が6個並んでるんですけど、ですね、下の4つはやっても多分大丈夫なんですけど、でもまああんまり脱獄環境にある iPhone は、まあできればあんまりやりたくないですね。で、絶対やっちゃいけないのは、この2番目のすべてのコンテンツと、設定を消去っていうのがあるんですけど、これをやってしまうと、まあでも多分これやっても、黒い画面で、ローディングのマークが出て、それが多分永遠にずっと回ってるだけで何も起きないと思うんですけど、まあその時は、強制終了してもらえれば、元の通りに、起動できると思うんですけど、でも稀にもし成功してしまうって最も大変なことになってしまいますね。それはなぜかというと、脱獄環境に必要な、ファイル関係が、全て、リセットされてしまうので、多分シディアも起動できなくなるし、多分全てのアプリが多分起動しなくなってしまうので、そうなってしまうともう復元してしまうしか手がなくなってしまうので、この2番目の全てのコンテンツと設定の消去というのは、まあ絶対やっちゃダメですね。まあ最も危険な行為だと思います。1番目の全ての設定をリセットってあるんですけど、これをやってしまうと、これも、まあ結構近いものがあるんですけど、まあ多分これは多分普通に成功すると思うんですけど、多分成功しても、セーフモードに入ってしまうので、あんまりやりたくないですね。まあ多分セーフモード抜けれれば、多分平気だと思うんですけど、もしも、セーフモードから抜けられなくなってしまうと、これもまた復元して、入国しなきゃいけないことになると思うんで、まあこれもなるべくならやりたくないですね。まあ僕は絶対やらないですけどね。で、まああと下の4つは多分やっても大丈夫だと思うんですけど、でも、まあおすすめはしないですね。まあ基本的にこのリセットのところっていうのは、まあ入国状態でやる分には何も問題ないんですけど、脱獄した状態では、まあやらないに越したことないと思います。今日はちょっと、脱獄のちょっと豆知識というか、まあ前にも一回、初心者講習みたいなのをやったんですけど、まあこのリセット関係は、脱獄犯はちょっと避けた方がいいかと思います。はい、今日はちょっとした豆知識を、紹介しました。ではまたねー。